光ってんのかちゃんと大丈夫かな。花さん楽しいでしょ。どう花さん。これはダメだ。どうしよう。花さん。マッチがない。マッチがない。マジ？嘘。やばい。マッチを持ってくんのを忘れている。マジか。あれもないか。ない。こん中入ってなかったっけ。入ってるわけがないよな。石だ石。カーンってカーンって。マジ？いやもうキャンプ行ってないからどこに何が入ってるんだかって忘れちゃってるんだろうと完璧に。マジか。おい、なんでリード噛んでる君。あんちゃんがリードを噛んでるよ。本当？なんでリード噛んでんの花さん。で何やってんの。イライラしてんの。イライラしてたのあんちゃん。そうなの？プリプリじゃないんだよ。んの花ちゃん。ちょっと待って。マジか。お家で洗濯すりゃいいから。あんちゃんどいて。しばらくキャンプしないとこれだからな。こんなかなかったっけ。ないよね。いやーなんていう失敗を。よし、じゃあねえねえが石で頑張ろう。よし。ちょっとマッチ買ってくるね。待ってて。無理っしょそれは絶対。石が欠けたよもそれは無理ってもんだ。う。よし、じゃあホリホリしよちょっとセブン行ってくるから待っててよね。う。無理だよこにゃろ。あんちゃん待ってよ。ないんだ。なんでこんな書いてないの。
待たせ。あー、もう出てきたカメラ回しっぱなしで行っちゃった。そういえば。あら、花さん。あ、いやいや。本当にもう。よし。こっちも撮ってんの？撮ってるよ。あら。今こっちは回しっぱなしで。とりあえず火つけて。こんなの売ってた。マッチがねないの。え、だからしょうがないからライター。花さん火つけるから気をつけてよ。花こっちおいで。短くしといた方がいいやもう花さん。ね。すごいオイルの匂いが。すごい文化焚き付け一発だ。なんだよ、やめろよ。とりあえずライターなんて久々に買ったよ。そうだよね。買わないから。よし。とりあえず火を起こしてから父さん落ち着こう。火が落ち着いたら料理ね。いっぱい持せるかな。パチパチ飛ぶからね、気をつけないよ。うん。とりあえずこれで。花さん。ああ。いやいいね。じゃあいいね。いけいけ。ねえ。あ、こんなの持ってきたの？うん。いいじゃんいいじゃん。花さんどこに行ってもこんなになっちゃうの？ああ。箸出しとこう。花ちゃんのないよ、これお箸だよ、お箸。すごい大変。お箸だよ、これ、はーちゃん。見てごらん。はーちゃんのご飯じゃないよ。いいね。ね。これはしまって。ねえねえ、焚き火って初めて？うん。小学校の時キャンプファイヤーよ。ああ。お皿ね。めっちゃでっかい。ああ、キャンプファイヤーね。うん。マイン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 って踊った。ははは。キャンプファイヤー囲んで。ああ。小学生のあれで、なんだっけ、修学旅行。ああ、なるほどね。ああ、それか。はいはいはい。高いから虫が飛んでるよ、まだ。さあ、炭酸水で乾杯しようじゃないか。いいね。お箸をとりあえず出しておいて。爪楊枝が危ない。ゴミを捨てていけるからいいね。うん。めちゃめちゃいい。うん。あ、ここにもコーヒーがいた。どこに何があるか忘れちゃうね。すごく。ほんと。
乾杯しよう。うい。乾杯。乾杯。いただきます。この上の器使う？使わないよ。はーちゃんのお水。はーちゃんのおうん。取って、はーちゃんの水。はい。はいよ。はーちゃん、これはーちゃんのお水ね。さて、焼いていきますかね。うま美味しい？もうすでにつまんでる。みんなこっち来る。みんなこっち来る。なんでこっち来んだ。みんなねねんとこ行っちゃって、花さん。困ったね。困ったね。はーちゃん大丈夫？はーちゃん大丈夫だよね。大丈夫だよ。これ以上伸びないよね。イエーイ。いいね、粗挽きこそ。粗挽きでいいよね。あちはい。つよし。あちはい。ねえねお皿だ。はい。全部いっちゃうよ。はーちゃん熱いからね、気をつけてよ。はーちゃん気をつけて。コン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 。は Thank い。 you。食べてて。あ、いいの？うん。いただきます。はい、どうぞ。うまい。わ、サンドサンド。おお。なんだっけ。さっきねねが言ってた。サビ。ああ、サビだよね。詐欺って言うんだっけ。詐欺。サビ。うまっ。うん。ね、めっちゃうまい。外でやると美味しいんだよね。塩コショウ足んなかったらこれ。うん、全然足りる。全然足りる？あっち。おいしい。おいしすぎる。よいしょ。暑いからね。さあ、どうだったかな。首を試さないよ。つけるのめんどくさいからね。うん。つけよう。うん。よっしゃー。いただきます。おー、うまそう。うまっ。うん。うん。じゃあこの人、チョレギ。ねねに教わんなかったら知らなかった。
チョレギね。うん。めちゃめちゃ美味しい。ね。牛肉うまいじゃん。めちゃめちゃ美味しい。柔らかい。ね。うん。やっぱチョレギだね。それにビールがあったら最高なんだよね。なかなかでもロケーションいいね。めちゃめちゃいい。なんか向こうの方だと住宅が見えてやっぱこっちの方がいいね。うん。ねじゃあいいね、体バーベキュー。ね。うん。よかった。うっすら晴れてきて本当だ。ねねの普段の行いがいいのか、お父さんの普段の行いがいいのか。る。残念、花ちゃんです。ありゃ、はらちゃん。いただきます。うまっ。ちょうだいじゃない、あなたは海苔ペーしたじゃん。ほら。あなたにあげた海苔なのにペーしたから。やばいだよ。ほら、食べないな。おいしい。花さん、おいしいね。花さん、おいしいね。花さん。ふふふふ。花さんね、すごいロケーションでしょう。母さんかけてね。気になるの？いや、しかしあったかね、すごいあったかい。い。お肉おかわりあるからね。セブンイレブンにあれがないのね。マッチがなんだろう。不思議だ。ハエがたかっとら。顎のしてもダメ。あんちゃんこれだよ。そうだよ。いいおやつだよね、はっちゃん。あ、なんか飛んできた。ねねのサラダに灰が。テントも止まるかな。うん。かもね。ね。なんか飛んでる？うん。なんか飛んでる。飛んでるよね。誰あれ？誰だろう。面白い飛び方する。おい。だねえ、食べれない。
ってたより全然静か。静かだね。うん。何の音もしない。そして油がやばいこの俺。油が美味しいんだよね。ねねの勝ち。お散歩してきた？すごいんだよ、もうガンガン岩登りに行くからこの人。本当、たくましいね、はーちゃん。ハラハラした。はーちゃんたくましいね。おしっこですか？おしっこですか？おしっこですね。砂が入っちゃった。ああ。飲みな。おお、失礼。いいね、たまには二人でこういうのも。のんびりよ。私もいるわよ。なんで二人って言ったの？ごめんね、はーちゃん。はーちゃんもいるんだよね。ね、はーちゃん。何言っちゃってんだろうね。はーちゃんもいたね。それは失礼。端っこのやつがめっちゃ綺麗。今のこの、うんこの子たち。今の。うん。綺麗にしたいな。これで父ちゃんにキャンプ心に火がついたんじゃない？ね、ねねがだから仕事行きだしたらお父さんキャンプ行って。いいんだよ。行ってきても。お父さんはそういう人だから。しばらくキャンプ行かないと道具とかみんなうん。どこに何が入ってるんだか何が必要だっけみんな忘れちゃう。うん。はいはい、じゃあ。なんだっけ、ねねのおすすめの帰りの道ってずーっとあれ顔街道まっすぐそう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 。で途中でどこまん？うん。右に曲がる。あ、右に曲がって。ちょっとドライブになるけどね。ここから行くと。おうおう、いいじゃない。時間はたっぷりあるしさ。雲が向こうに流れてるね。デローン。ディローン、花さんディローン、花さんディローン。ね、どこでも眠いんじゃんかよ。いいんだよね。よしよし。さて、この人の灰を捨てないといけない。焚き
火でするとね、この火のお世話がね、うん大変うん